戦いやばそうだな、5点。さあ、いただくとしますか。いやー、それにしてもすげえ戦いだった。もうまったく待ちくたびれたわよ。ジレンとヒットはもう蹴っちまったんか？それにもう一人のオラたちも。戻る宇宙も別だしね。あとこっちの悟空くんたちは療養とパトロールのために先に帰ってるわ。トランクスだけ残ってるけど。ヤムチャさんもなんだかショックを受けてたみたいで入っちゃいましたね。でも父さんたちの戦いもすごかったな。俺ももっと強くなります。ベジータたちの戦いもすごかったらしいな。さあ、元いた時空の地球に戻すからね。おう、頼む。あれ、地球がない。なんだって？どうなってんだ？あ、そうだ、海王様はいるか？海王様のとこ行こう。星はあるみたいだけど。海王様の木はねえな。何か感じますね。この木は。ああ、腹が膨れました。おい、おめえ何してんだ？まさか魔人オゾット？超時空トーナメントとやらはもう終わったのですね。おめえ、海王様どこだ？海王。ああ、あの虫と猿を連れたやつですか。食いましたよ。食った？一緒に食った地球とやらも素晴らしい味でしたよ。では私は神狩りで忙しいのでね。いやー、それにしても地球の神も美味でした。あのナメック星人。地球？神狩りとは何だ？あなたたちの質問に答える必要はありません。私は忙しいのです。おい、待ちやがれ！人の星を貴様ただで済むと思うなよ。俺も加勢します。こっちはそもそも体力を使い切ってる。すげえ気を感じる。どうやらオラたち本気出さねえとダメみてえだ。ほうほう、孫悟空にベジータ、ご飯、ピッコロ、トランクス、そしてあなたは時の海王神ですね。いきなり何しやがんだ。お、ピッコロさん。ピッコロ、あなた元神ですね。その力には興味がある。いただきますよ。ピッコロさん。悪いですが、今のあなたたちでは話にならない。しかしサイヤ人とは不思議なものだ。力が高まってきている。素晴らしい戦闘力だ。あなたたちもいただくとしましょうか。ご飯。貴様ギャリックホーン！なんてパワーだ。素晴らしい。おい、ご飯たちを返しやがれ。何を買った気でいるんですか。あなたたちでは私には勝てませんよ。残念ですが、私が食べた地球に
バラバラになっても復活する不思議な魔人がいましてね。素晴らしい回復能力じゃないですか。これはブー。もう少し絶望を与えようか。私たちもいるよ。ホメラ。この姿でいると気を察知されないんですよ。不思議ですよね。私は吸収したものに変身する力があるのです。こいつは一体。私の分裂体ですよ。そして私たちが合体することで、パワーが南米にも膨れ上がってくる。みんな一旦引くわ。時の巻物よ、その力を貸して。時の海洋神、少々厄介ですね。でも実に興味深い。貴様、なぜ尻尾を巻いて逃げるような真似をした。仕方ないじゃない。超時空トーナメントのダメージが残っているあなたたちでは到底勝つのは無理よ。それにしても時の海王神様、あいつは一体何者なんだ。あいつは魔人オゾット。私たちもずっと見つけられずにいた恐ろしい相手よ。まさかあれほどの力を手に入れていたなんて。おそらく多くの人を吸収したんでしょう。吸収するたびにそのものの能力も手に入れられるようでしたし。神狩りとか言ってたな。だからピッコロも吸収されちまったってことか。地球のみんなも海王様たちもか。悠長にしていられないわ。急いで回復してオゾットを追いましょう。このオゾット、貴様何をしに来たんじゃ。あなたの力もいただきに来たのですよ。お前たち、オゾット、貴様こいつらに一体何をしたんじゃ。彼らは私の分裂体が変身した姿ですよ。さすが海洋神、とても美味でした。いろいろな時空を飛び回っているとね、いろいろな方に会うんですよ。彼らを吸収し能力を得て、私は力を増していくのです。ベビーと言ったかな。こいつもいろいろと素晴らしい能力を持っている。おい、少しはおとなしくしとけよ。パトロール中に厄介なもん見つけちまったぜ。こっちの時空にもいたのか、ベビーの野郎。おお、別時空の孫悟空とベジータ。こいつはいい。もう一人のオラたちとも会ったんか。ボコボコにしてやろうと思ったんですがね、逃げられましたよ。こいつ何か違う。でも構いませんよ。あなたたちを食わせてもらいます。今度の俺はちょっと強い。かすり傷一つつけずにぶっ倒してやる。
貴様。変身してたのか。私はオザット。あらゆるものを食らい尽くし、その力を手にするものです。そしていつか全宇宙を私の腹の中にさらに私には分裂能力もある。奴らの相手はあの分身たちに任せて、まずはあなたからいただきますよ。うわー！ダメだ！おっと、貴様らは私たちが相手する。行かせませんよ。なんだこりゃ！奴の気をたどってきたのはいいが、こんなことになってるとはな。なんてこと。これもオゾットの仕業？倒れたナメック星人が一人もいないということは吸収されたんだろう。地球の神にもなっていた種族だ。あの野郎が好みそうだぜ。この木はオゾット。美味。やはり神となる素質のある竜族の味は格別ですね。さて、最後に生命エネルギーに満ちたこの星をいただくとしましょうか。おい、オゾット！ナメック星のみんなをよくば！またのこのこと。私の力が分かってないようですね。今度は前のようにはいかんぞ。こっちはフルパワーです。おお、これは凄まじい。やはりあなたたちの力は欲しいですね。凄まじいパワーだ。この二人を倒してしまうとは。孫悟空、ベジータ、どちらの時空でも食らう価値があるようですね。お二人とも私はここで失礼させていただきますよ。何？私は今分裂状態にありましてね、各地で一気に狩りをしている都合上、力が分散され本領を発揮できません。そこで一旦私は引くことにいたしました。ふざけるな！そしてあなたたちを招待しましょう。我がオゾットの館へ。オゾットの館？オゾットの館はいわば私の本拠地。そこに行けば私は本領を発揮できると言っているのです。この強い気もまだ本気の力じゃないってことか。分裂しているんですよ。だから集合しなくてはね。それに吸収された仲間たちを助けたくはないのですか？その館にみんながいるっていうの？その気になってくれたようですね。ではオゾットの館への道案内を置いていきましょう。さあ追ってらっしゃい。待っていますよ。おい！どうしたの？時の海王神様、あなたはここに残ってください。え？当然だ。相手は神を飼ってるんだからな。相手はめちゃくちゃ強え。悪いけど時の海王神様はここにいた方がいい。でも大丈夫だ。絶対オゾットをぶっ倒して、そんでみんなを助け出してくれ。
かったわ。私はここでみんなを待ってるから、くれぐれも無茶しないように。はい、では行ってきます。タイムパトロールのみんなは通信機がつながるようにしておいて。そして悟空くん、あなたにはこれも預けておくわ。こりゃあサンキュー時の海王神様。だけどつかねえと思うけんどな。ようこそ我がオーゾットの館へ。我が館には私が食らった多くのものが閉じ込められています。彼らを救いたいならばこの門の先にある5つの部屋すべてに入りなさい。なんでと？オゾット、何が目的なんだ？単なる戯れですよ。矮小な人間という存在の力を引き出させもてあそぶ。神々もそうやって遊ぶのでしょう。神の力を得ている私も同じなのです。何が神だ、クソったれ。それぞれの部屋には私の分裂体が待っています。そこにいる私の分身を倒し、奥にいる私の本体を倒せばみんな助かりますよ。私はね、力を持つあらゆるものを食し、その美味を味わいたい。ただそれだけなのです。あなたたちサイヤ人は秘めたるパワーを持っている。それを引き出してから食したいのですよ。おめえなんかにゃ食われねえし、逆にぶっ飛ばしてやるわ。そんで食われたみんなも助け出すわ。無駄ですよ。さあ目の前の玉に触れてお入りください。ここは誘いに乗るしかないようですね。悩んでたって仕方ねえ。行くぞ。なんだここは。ようこそ我が館へ。オゾット、みんなはどこだ。さあ私を倒せば好きなだけ探せるかもしれませんよ。やるきゃねえみてえだな。行くぞ。なかなかの蹴りだ。だがまだまだ。強がってられるのも今のうちだ。おっと、なんだ。面白い戦い方をお見せしましょう。くそー、コロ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 戦い方変えやがって。素晴らしい。戦闘力が高まっていますね。そろそろいただくとしましょうか。誰がおめえなんかに食われるかよ。残念ながらみんな食われるんですよ。ご飯もピッコロも食われたでしょう。タイムパトロールの皆さんも、そしてあなたと共にやってきたベジータもね。みんな私がおいしくいただきますよ。おめえ、あいつらを少し舐めすぎてやしねえか。特にベジータはおめえの手に負えるやつじゃねえよ。はあ？あいつは強え。あいつの強さはオラが一番よく知ってる。おめえみてえに何の努力もせず人を食うことだけで力つけてきたやつがかなうはずねえぞ。どうしたんです？もうおしまいですか？
所詮はこの程度ですか。あっけなかったですね。こんな強さじゃ手間をかけて食す価値はありませんでしたね。さて残りのやつらも片付けるとしますか。案外ちょろいもんかもしれませんね。サイヤ人という種族も。次は孫悟空あたりですか。待てよ。ん？貴様がカカロットを笑わせるな。あいつが貴様のようなやつに負けるわけなかろう。そんなこと言える立場ですか、今のあなたが。俺様を、サイヤ人をなめるな。なんだ。いやフライヤーファイナルフラーカカロットは負けん。俺が倒すまではな。ここは。おや、気がつきましたか。やはりあなたは逸材ですね。素晴らしい。コテ、トランクス、みんな。なんだこれは。体が。ここはどこなんだ。僕はお前に吸収されたはず。ここはね、私の体の中なのですよ。何？お前、今すぐみんなを解放しろ。わがままですね。そんなことするわけないじゃないですか。何？あなたはどうやら潜在的には強い力を持っているのに、それを発揮できていないらしい。それでは意味がないのですよ。体の底からあふれるパワーを解放する、その瞬間食らうのが私の快感につながる。あなたの甘っちょろい、いや優しい性格、私は嫌いではありませんが、それではいけません。そういえばあなたと親しいものも吸収していましたね。何を考えてる？あなたのようなタイプの人間に力を発揮してもらう手っ取り早い方法がある。5点。まだまだですよ。やめろー！ピデルさん、あなたの妻子もそういえばいましたね。この方も痛めつけてみましょうか。貴様ー！調子に乗るなよ。想像以上だ。強え相手だった。ん？父さん、悟空さん、大丈夫ですか？ああ、なんとかな。当然だ。それはよかった。それより大変なんです。時の海王神様と通信がつながらないんです。なんだって？とりあえず俺は門の方に戻ってみます。わかった。
ベジータ、オーラたちもすぐ向かうぞ。ああ、悪い予感がするぜ。お、ベジータ、おめもオゾット倒したんか。俺の方が先に倒していたんだ。ただ少し迷っていただけだ。父さん、ベジータさんもなんでここに。あれ、ご飯おめえ吸収されちまったんじゃねえんか。うわもう十分だ。危うくやられるところでしたよ。ご飯嫌な展開だぜ。これで私の力は極限まで高まるぞ。ベジータ、やべえ感じになってきたな。貴様の言いたいことは分かっている。くそったれ、またこれか。さっき時の海王神にもらったポタラ、さっさとよこせ。サンキュー。何も貴様のためじゃない。飲み込まれちまったブルマやトランクスのためだ。これはすごい力だ。神をも超える力かもしれん。ようオゾット、お前が超えたがってる神の力ってやつを見せてやるよ。ああ、なんだこの凄まじいパワーは。これじゃまるで。ようあんまり隙を作んなよ。すぐにぶっ飛ばしちまうぜ。これじゃまるで本物の神の力じゃないか。人間ごときがいいでしょう。あなたも食らう。やってみな。ほいっと。ほれほれ、どうしたどうした。神の力を超えるんだろ。こんなおっと。じゃあそろそろ遊びは終わりだぜ。これが俺の本気だ。覚悟を決めろよ。これで終わりだ。おい、ご飯大丈夫か。おめえ外に出られたんだな。父さんたちこそどうしてここに。ここはオゾットの体内ですよ。なんだって。こんな部屋入るときあったか。館の形が変わってやがる。なんだこいつら。どうせあのオゾットの野郎の分裂体だろう。でも時の海王神様の身に何か起こっていることは確かです。早く行かないと。みんな大丈夫かしら。ここにいましたか。逃がしはしませんよ。あれは時の海王神様。どうしたんですか。貴様。時の海王神は神の中でも特別な力を持っている。
ダメじゃないですか。ちゃんと連れてこなくては。捕まえるのには苦労しましたよ。それだけに格別な味がするのでしょうね。ここがオゾットの体の中っちゅうんはどういう意味だ？周りを見ろカカロット。ここの部屋だけ異様だ。まるで生きてるみたいだぜ。僕たちはさっきまでここに囚われてました。他のみんなもこの卵の中に。なんてこった。ってことはオラたち。ああ、いつの間にかあの野郎に食われちまってたってことだ。やべ。グラスバレッタ。おめえらは。心を読まなくてもわかる。どうしてここにいるんだって顔してるな。このままじゃやべえぞ。早く時の海王神様を助け出さないと。ニョロニョロしたもんが大嫌いだってのに。畜生。強いですよ皆さん。その力ごと食らわせてもらいますよ。時の海王神の力、素晴らしい。時の海王神様、あなたたちも仲良く食らって差し上げますよ。ダメだ、キリがねえ。この卵みてえなのどんだけあんだよ。オゾットたちも邪魔だしよ。今まで吸収された奴らの規模を考えるともっとありそうだな。おそらく壁の中やそこら中に隠されているんだろう。俺もいろいろ試したが、こいつはオゾットそのものを倒した方が早そうだな。そんなことできるか？こいつだって攻撃されちゃまずい核がどこかにあるはずだ。そいつをずっと探しているんだが。セルの野郎を思い出すぜ。どうした？今一瞬。時の海王神の力は得た。しかしポタラの合体があれほどの強さとは。おかげで吸収を邪魔されてしまいましたね。私の分身たちでいたぶってじきに吸収してやりますよ。この壁をぶち破るだと？そうだ、オゾットの核は内側からは攻撃できん。やっぱそうか。俺たちを中に閉じ込めてるんだ。奴の核はどれだけ暴れても傷がつかない場所にあるのさ。そしてこれだけの広さ、おそらく奴の体内は異空間なんだろう。強力なエネルギーで時空の壁に穴を開けるしかない。やってみっか。おいカカロット、俺に考えがある。おいハーツ、貴様にも協力してもらうぞ。言わなくてもわかるんだろう。君は分かったよ。まずはあのわらわらと湧いてくるオゾットを遠くまで押し込む。いいかカカロット、俺が向こうで時空に穴を開けてやる。おう。あとは頼んだぞカカロット。
ジータ。ここらでいいだろう。ベジータ。ベジータ、おめえ。あとはオラか。あいつをぶっ飛ばしゃいいんだな。私の腹から出たというのですか。おい、みんなを消せ。返せと言われて返すわけないでしょう。しかしとてつもない力だ。その力を食らうのが楽しみですよ。おいおい、少しはこっちのことも気にしてくれよ。悪いな。あいつか。出てきやがって。キリがねえ。悟空さん、今のうちに時の海王神様を。ああ、分かってる。でもどうやって。くそー。来ましたか。当たったー。時の裁き。これは時の海王神様の。確かに避けているというより体が勝手に反応しているようだ。だがこれならどうだ。フリーズ。これは時の海王神様のやけだな。避けきれますかね。何。いつまで避けきれるかな。フリーズ。時の力が使えなくとも。何が神の力。その力は私にこそふさわしいのだ。おめえがどんだけ腹減ってんかは知らねえ。神狩りっちゅうのもよくわかんねえ。ただな、仲間を傷つけるのだけは許さねえ。何が起こっている。これが人間。これが神の力。そしてこれが孫悟空か。そうだ。私が得た力を分けて差し上げましょう。サイヤ人は戦闘種族。強さを得ることは喜びなのでしょう。
オラたちとおめえを一緒にすんじゃねえ。もう一人のオラ、おめえがオゾットのやつを倒したんか？ああ。疲れた。時の海王神様は。大丈夫だよ。ただ眠っているだけさ。あなたは先代の時の海王神アイオス様。それにしても孫悟空、やっぱり君はすごいね。くそ、この私が。これは僕が預かろう。もう悪さをしないようにね。それから時空を元の姿に戻しておこうか。てーなかおいがねてっす。うゆりのみかよでちょんまげ。今回は特別だよ、クロノアちゃん。ニタガスの友をうくじ。ひ